がさ、エメラルドでさ、すごい綺麗な。わかんない。スマホで撮った。見えた？あの葉っぱか、あの葉っぱの。違う違う、手前、こっち側。広げてんの？広げて止まってる。やばい。私からゲームオーバー。これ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 。見せて見せて見せて。あ、ほら見てる見てる。ほら。そうだよ。朝の桜見える？マジで見えないんだよ。これ。あわかる？わかっあ、た？いたいたいた。すげえ、でも動かない。動かない。綺麗な色。